労働者災害保障保険法第19条、業務上負傷しまたは疾病にかかった労働者が当該負傷または疾病にかかる療養の開始後3年を経過した日において傷病保障年金を受けている場合、または同日後において傷病保障年金を受けることとなった場合には、労働基準法第19条第1項の規定の適用については、当該使用者はそれぞれ当該3年を経過した日または傷病保障年金を受けることとなった日において、同法第81条の規定により打ち切り保障を支払ったものとみなす。